気をつけ。はい、こんにちは。こんにちは。お願いします。お願いします。体操教室です。今日は、俗に言うね、天界っていうのを、やっていきたいんですけども、天界の定義として、本来であれば、まあ、手をついて、そこから一回手も足も空中に浮いた状態で、足をつくっていうのが、本来であればそうなんですけども、よくね、チアとかでもね、やる一般的な展開というのは、まあ、早い前方ブリッジですね、これをちょっと、できるように、説明動画を撮っていきたいと思います。じゃあ早速、はい、前方、うん、いいよ、よいしょ。まあこういう形です。で、ちょっともう一回やって、一人で。わかりません、ちょっと手前にしようとか。いいよ。まずね、最初のね、レベル1もそう、前方ブリッジ、まあ倒立の姿勢になって足をついて、そのままスムーズに起き上がるっていう風にね、やっていくんですけども、さらにね、足肩ポーズできる、うん、ちょっとやって。でこういう形でね、足バラバラの方がね、まあ実はね、立ちやすかったりします。で、ちょっとそれをこう解説していきましょう。じゃあまず倒立まず、ね、倒立した時に、しっかり足、ね、前後に開いた状態をしっかり意識して、ここが、ね、こう閉じたり、緩んでしないようにしっかり膝も伸ばして、そういう形を取ってください。でこの時にね、顔は床を見て、で腰は反ります。はい、もう一回足閉じないよ。もう一回で、一回ね、上で足は閉じません。開きっぱなしです。開きっぱなしで、で次の段階、反ってって先にね、上げた足を先に地面を置きます。でこの時にね、お嬢さん支えてください。で次に起き上がるんですけど、この時に足が、下ろす時に、ダンと落ちないように自分で力を軽く入れて、入れながら起きるしょっていう風にしてください。で起きるときに、ね、今ね、顎を引いて起きようとしたんですけど、そうなると、結構後ろに体重持ってかれるので、かなり力が必要になります。上げっぱなしの方が簡単に、体が起きます。じゃあもう一回いくよ。いや、ちょっとやっていい？もうちょっと待ってね、登るの。そうか、はい、はい、いいよ。ね、こっから入れていくよ、せーの、よいしょっていう感じで、やっていきます。で、ポイントとしては、なるべく、床をね、ずっと見てやるということと、しっかり体を反らせるということが、必要です。あとはその最後に足がね、後から来る足が、力抜けてるとダンと地面に落ちちゃって、そうなると、反動がつかなくて体が起きてこないので、しっかり足が、最後まで前後に開くように意識してやってください。その点、あとはね、補助者が、ね、しっかり支えてあげると、やる方も、とてもやりやすいと思います。ちょっと逆アングルから、そっちから、はい、あっちに向かって、よ、補助する人がしっかり支えてあげると、やる側はすごく楽なはずです。で、大体、ね、これぐらいの幅、45、45、90、3メートルなんで2メートル四方ぐらいかな、あれば、こういう、技も挑戦できると思います。140センチぐらい、身長140センチぐらいだと大体2メートル幅あれば大丈夫だと思います。以上で、前方ブリッジ解説終わりです。はい、気をつけ。はい、ありがとうございました。ありがとうございました。また今度、また今度。Thank you.